は絶対寒いと思います。抜けました。すみません。バイてますわ。ごめんなさい、呼んじゃって。そうなんだ。そんなもんだな。そうですね。大丈夫だけど。来たよ。今度はもう触らんで。もうゆっくりゆっくり。頼む頼む頼む。ありがとうございます。じゃあ
絶対ちゃうことしてると思ってる。でかいでかい。